皆さんこんにちは、イマンです。この動画へようこそお越しくださいました。皆様いつも本当にどうもありがとうございます。いつも心から感謝をいたしております。本当にありがとうございます。今は5月5日の午前中でございます。子どもの日ですね。私もうこの年になりましても、子どもの日がやってくるたびに、というのは何か行事がやってくるたびになんですけれども、思い出すのはこの幸せだった子ども時代なんです。本当にうちは行事一家でして、これはね、祖母の、亡くなった祖母のおかげだと思うんですけれども、例えばお雛祭りとかね、そういうのもそうなんですけども、さあ今日は菖蒲湯の日よとか、なんかね、何かあるたびにそれをしてくれた家だったんです。なので、子どもの日もね、本当によくしてもらって幸せだった、子ども時代がこう思い出されるんです。その度にこう祖父母とか、両親、それから時にはおじおばとかね、にも感謝ができるっていうことが、本当に私幸せだなと思います。そういう感謝できる日を与えてくれた人々に家族になんですけれども、もうね、心から感謝をいたしておりますね。で、ちょっとごめんなさい、ずれますけれども、お話がこういうふうにね、感謝の言葉をこう口にできる、その時の気持ちってやっぱりね、いいですよね。ね、皆さん、このなんかいつも馬鹿だだの、もうやられてしまえだの、なんだそんなこと言ってますか、そんな風な言葉を口にしている時よりも、やっぱ感謝の言葉っていいですよね。言霊って言いますが、でもね、今はね、そんなこと言ってられないんですよ、ね、別にアーケに感謝することは何一つとしてないので、ね、それでは、テーマに入りたいと思います。ね、ちょっとしつこいぐらいなんですけれども、もう何回目かの占いになります。今回はここまでなっていてですよ、もうね、 90% もう100近いですよ、国民のが、もう年の宮殿下の、ね、女性天皇を求めています。それなのに、ここまでなっていての座長、座長ですよ、座長麻生さんの年の宮殿下立体師に対する思いというのをぜひとも見させていただこうと思います。はい、それではいつものように緊張とリラックスで丁寧に読み進めたいと思います。始めさせていただきます。今回はね、ちょっと変わってたんです。これが大活躍だったんです。もっと引いて、もっと引いてがやってきて、本当にこんなに引いたことあるかなって、一度ぐらいはあったかもしれないですけど、というぐらい引いてちょうだい、引いてちょうだいが出てたので、何が引かれてるのかちょっと楽しみです。なんか長くなりそうなので、2回に分けてでもよろしければご覧くださいませ。おー、なるほど、12番が逆。これね、意味だけをパッと申しますと、目立たないでいて他の誰かに責任を負わせる、ね、支配し、操作する人、そういう人が出てるんです。制御したり、操作したりする人っていうのが出てるんです。私これは注意が必要なカードだなと思います。これね、麻生氏ではないです。これね、おそらく夫人じゃないかと私は当てはめます。誰かいるんですよ。自分は目立たないでいて他の誰かに責任を負わせる、自分の思い通りにして、だって支配し操作する人なので、自分の思い通りに持っていかせて、自分は目立たないでいて、そして何かあった時は他の誰かに責任を負わせる人間が出てるんですよ。私これは夫人だと思います。なので、夫人がいるということを念頭に置いて、これを進めていった方がいいかなと思います。まあ、念頭に置いてて今更ですけどね。ね、もう皆さんご存知ですよね、周知ですよね。それが1枚目に出てると思います。ということは、よほど面倒くさいんですよ。皆さん、これは国民の声の大きさだと思います。これは正義を追求する、正義を追いかける正直な人が出てるんです。これは国民の姿だと思います。で、国民は偽りのない真実以外は良しとしない、
そして真実とか事実が、まああのね、例のお言葉で申しますとめくれてるんですよ、要は。なので真実事実の発見がもう発見に次ぐ発見なんですよね今で、正義が広く行き渡っている、そして正義が優勢になっている、もう絶対的な真実を国民は求めている、それが出てるんですということは、これがよくご存知なんですよ、よくご存知、麻生氏は。その上でっていうことなんですよね、うん、次いきます。これを無視するといかに不利かは政治家の方ならばよくご存知だと思いますよこれね、カントリーハウス出ました。これはね、これはね、豊ノ宮殿下のことじゃないです。これはね、あれ私アーケだと思いますよ、これ。もうね、カントリーハウスのハウスはね、これあのアー一家だと思いますよ、これ。もうこれはね、もうね、社会的身分とか、まあ、そういうのからの離脱なんですよ。あとはね、社会的な領域から撤退するとかね、もうそうしてほしいんじゃないですか、本当にと思いますよ、うん、どこか避難所か隠れ家にでもこもったらどうだと、人目につかない静かな田舎でも行ったらどうだみたいな、まあ、田舎は大迷惑ですけどね、どっかあの暑い国の田舎でも行ってほしいですけどね、え、そんな感じだと思いますよ。これね、なんか偏僻な場所とか古い場所っていうキーワードがあるのが吹き出しそうになるんですけども、これはね、改心できる場所、ね、生まれ変われる場所っていうのが出てるんです。まあ、改心無理ですよ、ここまで来たら、ね、で、キーワードなんですけれども、これもうね、絶対アーゲだと思います。あー一家全員もうね、私生活とかその癖習慣ね、え、食べちゃいけないもの食べるとかね、え、あとね、子供が好きとかね、いろいろありますよね。まあまあ私のね、妄想の翼ですよ。あとね、人間関係、その親しくしている人間たち、そういう関係、それも良くない。あと内面性も良くないんですよ。だからこれ、カントリーハウスへどうぞっていう思いが出てます。これが本心だと思います。プレゼントレター、これね、皆様、これね、よくだいたいグッドレディでもないんですけども、よく夫人がこれで出るんですよね。でも今回違います。これね、豊ノ宮殿下なんですよ。素晴らしい、素晴らしいのが出てるんです。このね、このカード、このカードが伝えていることは、これね、豊ノ宮殿下のですよ、立体詞について聞いているので、豊ノ宮殿下の人生にですよ、もうね、全く新しいものが訪れる、ね、女性天皇ですよ。そして新しい始まり、全く新しい物事の見方とか、何か新しい仕事とか、うん、人生に対する姿勢、それがここに出てるんです。こんなに小さかった豊ノ宮様、ね、豊ノ宮殿下の人生に今新しい始まりがという。で、これ立体詞について聞いているので、うん、ね、例えば、あ、ご就職されたなとか、全く新しい仕事なんだ、女性天皇じゃない、全く新しい仕事なんだとか、そういうふうには感じません。なぜならばここにプレゼントレターが来てるので、これはね、もうしっかりとした落ち着いた女性なんです、ね、そして、女性の親戚とかね、まあまあ、娘とかいろいろな象徴するものあるんですけど、まあ、麻生氏でしたら女性の親戚ですよね、ね、信子様のお兄様なので、ね、で、何かもう国民の喜びとか満足に直結することができる女性なんですよ、この人は、ね、で、本当に国民が困難な時とか、それから国民が必要とする時には、いつでもこの女性を頼ることができて、そしていつでも助けてくれるような女性だっていうのが出てるんです。アーケとは大違いですよ、ね、汚い言葉で申します。てめえのことしか考えないんですから。そうでしょう、ね、本当汚い言葉ですが、もうあえて申しますよ。でね、これが象徴するって、このカードが象徴するのはね、母性なんですよ。そして育まれたり大切にされたりしなければならないもの、全てのもの、そういうのを象徴するんです。国民はそうなんですよ、
ね、あとね古い知恵とかっていうのもあるんです。私今回はこれはね利宮殿下が学習院のね学習院大学の文学部日本語日本文学科でしたっけをご卒業されましたよね。古い知恵ですよ。いっぱい学ばれたと思います。いろんなこと学ばれたと思います。我々が誇りとすべき、日本語というものについてもそしていろいろな文学の中からいろんなことを学ばれたと思うんですよ。歴史的なことも、ね、そういうのもねちゃんとそこに向かっておられるな。そこというのは女性天皇ですよに向かっておられるなんていうのがもう思いますよ。もうとっくの昔から お生まれになった時からレールに乗ってるのが分かるんですよ、ね、でこれはね何かの知らせを受け取るお手紙もらってますでしょ。知らせを受け取る今後そういうカードなんです。でも良い知らせか悪い知らせかはまだはっきりとは分からないんですけど、まあ、このカードが持つ意味は大抵はポジティブです。でどんな知らせかなっていうのは他の2枚で見てくださいって言ってるんです。で他の2枚っていうのがこれなんですよ。人生に全く新しいものが訪れようとしている。でもう人生に対する新しい姿勢、女性天皇ですよ。そしてこれこんな女性なんですよ。この女性にこそお願いしたいものが来るんですよ。お知らせがこれね、これ私の妄想ですよ。深い企てあるかもしれませんね。今は一応そういうことにしておいてもみたいな。私はねちょっとね別にねひいきしてるわけでは全然ないんですよ、ね、よく何かあるとすぐに信者とか言うじゃないですかね。まあ、秋島信者ですけどねだけどよくすぐ今は麻生信者だとかねそういうふうにまあそれでもいいですよ。いいですけどもでもねそんなんじゃないですよ。公平に見てますのでね。エクリザスティックデスフォーチューン。なるほど、ほら先にこれが来てるんですよ。これ成敗ですよ。こんなもの私的な問題はあわけですよ。認められる量を超えて罪となる、ね、こんなの利宮殿下に当てはまるわけがないじゃない。何が私的な問題ですか。全くないじゃないですか。秋信が言ってるガセネタ以外はね。ね。でこれここに本当に深刻な変化が訪れるっていうのが出てるんです。そしてその後ですよ。成功、幸せ、愛は、ね、利宮殿下と共になのか国民と共になのか。国民かもしれません。罪、デス、そしてフォーチュン、この順で出てます。次いきます。サイ、マレディ、チャイルド。なるほど、これね H です。ここに嘆きはあるんです。あーっていうため息、無理なんですよこれ。いろんな意味で出てるんですよ。これ病気とか慢性病っていう意味なんですけど、見てくださいこれ。これが象徴していることっていうのはいろんなことを象徴していると思います。この場合この子供が持っているいろんなこと、いろいろな病というものがここに出てると思いますよ。でもため息、嘆きなんですよ。ここにも愛は感じられます。ニューラブ、ヘジテーション。ああ、深い思いが出てるような気がします。これはね新しい愛なので、最近はもうこれはもう新しくこう新しい全然新しくないんですけどね、うん、でもまあ利宮殿下ご登場ですよ。お出ましですよね。それなんです。でもねここに躊躇する、ためらうっていうのが出てるんです。これは何のって言ったらこれです。これは何かこれまでの計画を断念するとか中止するとか諦めるとかそういうことなんです。でそれをねやはり躊躇する、いろんな意味あると思いますよ、まあ、政治家としてもでしょうし、政治家としてが大きいんですかね、ねえ、いろんな意味でこうためらうところ。 あと1枚目に出てきたこのめんどくさそうなね、どうでした、これですね、夫人、いろいろあるでしょう。
婦人が出てくるってことは後ろにいろいろ他国がついていたりとかいろいろありますからね、ね、団体とかね、だから躊躇するは正直なところかなと思います。 Trip to the country、 なるほど。これはね、侵害とか侵入ね、あとはね、うん、変更、うん、変更とか交代、交代する、うん、下がる方じゃないでしょ、この交代、うん、変更です。そして意外な事態っていうのがあるんです。この意外な事態っていうのは今これほどまでにバーってなってくることが意外だったのかもしれないですね、これまでの流れから見て。この面倒くさいババがもうごめんなさいがいろいろやってきましたよね、キーとともに、ね、ガセネタばっかり流して国民を洗脳するような。なので今のこのいきなりお出ましになったらバーッとこう女性天皇とか、まあ、例えば令和になった途端にもう陛下と皇后陛下になる、これは意外な事態だったと思いますよ、うん、それかなと思うんです。あとはね、物が言えないっていうのがあるんです。ここにこれは麻生氏です。物が言えない、黙っている、うん、いろんな意味、深い意味ですね、物が言えないんですよね、うん、あとは取り扱いには細心の注意を要する、さじ加減が必要、さじ加減が難しい問題、うん、でもう一つ短期間で下される決定っていうのがあるので、今ねこのままもう揺るがせにしないで短期間で下される決定っていう、そちらかなってちょっと思います。急いでパッと立体視を何とかしなければじゃなくて、もうこれは短期間で下されてしまう決定だと思いますよ。そういう言い方に変えた方がいいかなと思います。でもう一つは型にはまった考え方、それから外れるような出来事とか状況を懸念、いろんな意味で懸念されている。今までこうだったことから外れる、そのこの線路からこう外れるような、そういうことを懸念するっていう思い、それからもう一つは合わせてなんですけれども、この長引いている問題、この問題ですよね、それにこう着手するというか取り組む、それはねとても慎重を要する、でも機会であるっていうのが出てるんですよ、チャンスというか機会、うん、そしてもう一つはね、全く新しい任務とか全く新しい課題の提案、申し出に取り組むっていうのがあるんです。これは女性天皇だと思います。これまでは揺るがせにしないとして言ってきてるので、そういう本心は出てると思います。ただ毎回申しますのは、思いがどれだけ強くてもできることとできないこと、することとしないことって人間あるんですよね。これこの前もコメント欄ので書かせていただいたんですけども、例えばですよ、もうすっごく憎んでいて、まあ、ちょっとねこの YouTube 上ではお言葉にできませんが、他否ねそういうふうに思っていたとするじゃないですか。でも思っていてもそれを本当に実行するかどうかは、それはちょっと違いますよね。なのでただ思いが大事なんですよね。思いによって言葉も出ますし行動も行いますし、思いのないところは動きませんよね。だから思いはとっても大事、この辺はねちょっと難しいところなんですけども、このように出てます。セレニティ、セレニティ、やっぱりここにいるんですが出てる病気なんですよね、うん、これはね紛争とか揉め事とか争い、まあ、今のこのあれだと思いますよ。揺るがせにしないのか女性でのかみたいな。でこれ今バーって暴走しているものをこう制御するような、なだめるようなこと、その暴走しているっていう感覚は揺るがせにしない方向性だと思います。もう暴走してるんですよ、無理なものをガーッと無理やり、それをこう鎮静化できるのはこれしかないと思ってるんですよ。もう病気、障害、症状、疾患、疾病、もうこれ抱えてるんですよね。それしかないのかなって思ってるような感じが出てます。だって無理なんですもん。ではこちら、これね1枚で聞いております。あ、ほら
これが本心だと思いますよ。これ利宮殿下立体視に対する思いですよ。1枚で聞いてこれですよ。3、うん、生まれた時からこれなんですよ。生まれになった時から。そうすると皇室も日本も国民も楽観の光なんですよ。幸せ、成功で、激励する思いもございますし、まああくまで占いですけどね、勝利という思いもありますよ、ね、これまで選挙で何度も戦ってこられた方なので、勝利という思いもここには出てます。あと名誉ある評判、もう全世界からですよ。そして誇り、称賛、ね、あとは何だろう、名誉とか栄光とか、うん、そして温かさがあるんです。ここにもうほんとそばに寄るだけで温かいっていう感じが出てます。心が温かいんですよ、ね、信子様が可愛がっておられるお方ですよ。本当に間違いないですよ。でそれ、こういう温かさ、心の温かさもございますし、もう一つは何かをなさる時のあの情熱 ね何度も申しますが、小さい頃のあの運動会とかね、何でもですよ、論文でも卒論でもね、この情熱、そしてこう力とか自信を与える国民にですよ、そういう方、障害をね克服することを助けるようなお方、それからもう一つはどんな影があっても、それはもう闇の世界ですよね、ね、あらゆる影を透明にする方、そういうのがここに出てます。これは本心だと思いますよ。誰でも分かることなんですよ。自分の欲さえ取り除けば、欲まみれの人は分からないですよ、もう分からないです。ミスフォーチューン、ラブ、ヤングウォーマン、これね、あのね、これは家族愛です。家族愛、この人に対する家族愛だな。これね、いつも鹿で出るんですよ。鹿で出るんですけど、鹿かな、もしかしてですよ、もしかして三笠宮家かもしれない。これ、このヤングウォーマンっていうのは、これ本当家族愛です。でここ、災い、不幸、不運、火の手が上がるような感じですよね。これさ、白旅とかのことじゃないんですか。なんかちょっとそんな感じがする、うん、これ鹿ではないわ。まあここではね、あの これだけにとどめておきますが、それかなと思いますよ。なんか絶対これ家族愛です。いつもこうラブ様とかって読むんですけど、違います、これ、うん、じゃ次いきます。たくさん引いてますので、ホープ、フレンド、じゃあこれほら立体視について聞いてこれなんですよ。もうね、期待とか希望、期待、希望、願い、そしてこれは味方と支援が出てるんです。そして祝杯、上機嫌ね、これ本心だと私は思うんですよ、本当はね。でも1枚目めんどくさい、はい、皆様ご一緒にババアがいます。よっぽど何かあるんでしょうね。 To attract attention Lies Lightness。 あれ、ちょっと皆様、これね、これなんですけど、これ注目を集めるとか注目を浴びるなんですけども、私なんかこれ注目を引くって感じがするんですよね、今回、うん、でこれ嘘と偽りに、でこれ非常に軽さ、軽率さ、うん、が出てるんです、うん、軽さ、軽率さ、軽はずみとか、そういう感じ。これって揺るがせにしない方向性なんじゃないですか、これ注目を集めるのは。でも嘘って言ってますよ、こんな軽率な。注目ここに集めてるんじゃないかなっていう感じがする。これ何かの作戦ですかね。
これ私の希望的観測なんですけど、嘘って言ってますね。この注目。次いきます。ライトネス、あ、ロンリーネス、ロンリーネス、ごめんなさい、スランド、ジェラシー、ジェラシー出ましたね。これね皆様、これこそ辛い立場、お立場かもしれない。これもういくらね、もうあれほどの政治家になっておられてもですよ、これはね政党内とかかなって私ど素人ですが何か感じます。孤独、もしねここで今立体師のことをやってやると孤独になる。寂しさはどうでもいいんですけど、孤立したらダメなんですよね、できないんですよね。でこれちょっと抽象とか悪口になる。それから嫉妬がめんどくさいっていうのがあるみたいですね。妬み、そねみ、嫉妬、何かそこにめんどくさいものがある。それがなんとなく出てますね、まず孤立してしまうような、そういうこれ孤独とか一人ぼっちとかっていうのがあるんですけど、これ本当に今やっても一人になる、あの会議の中でもそんな感じなんじゃないですか。それとか抽象悪口でやられる。でこれはめんどくさい嫉妬、妬み、そねみはもういつもありますよね。バーもそうですし、キーもそうですしね、そういうのもある。なんかめんどくさそうなのが出てます。ではここ行きます。これねすごかったんですよ。すごいスピードでバーって行ったんです。はい、3、はい、3、はい、3枚ってちょっと見ますね。何出してるんだろう本当に。よし、アンガー、はいはい、マレディ、あー、 H、 これね、これね、紛争、対立の決定、怒りなんですけども、やはりね H、 あとまあなんちゃって男系男子ね、ね、なんちゃってですよ、揺るがせにしないとか言っている。病気出てるんですよ本当に、病気が。これ問題ですよね、国民の怒りですよ、もう病気が出てます。もうここ H、 対立しても無理なんですよこんなもの。 あとねもう一つ、これね、これ怒りが出ている、これ病気に対する怒りっていうよりも、これはまあ、慎重にしなかったがための、ね、別にしていませんがね、ミスが高くついている、そんなアーケなんですよ、まあ、このなんちゃってね、まあ、ズルのこともありますしね。オフィサー、ジャッジ、あ、これもうダメだ、これもう家自体、これあー宮ですよ、これ見てください、これ警察来て裁判官来てるんですよ。ダメですってこんなもん、どう考えてもこんなもんですよこれ。もう冗談も、もう大概して、もう本当にこんなものに天皇家、もう冗談にもなりませんよ。あ、出た、これバーじゃないんですか、メリーメント、ウィドワーギフト、これねやっぱりね、1枚目めんどくさい、これを1枚目、もう何度も出します。これはねバーですね、きっとね、自分は目立たないで他の誰かに責任を負わせる、支配してコントロールする、制御しているもの、これなんですよ、ね、でこれ女性を葬ろうとしている、男性立たせてね。でこれそうすることにここにギフトが動いてるんですよ。お金を得ずに人々を助けようとか、ね、利己的ではない手を差し伸べようとか、お前の男に注意せよとか、もう全部ここに出てるんですよ。もうお金もらってるんですよ、いろいろ、いろんなギフトもらってるんですよ。それは出世とかかもしれませんよ、ね、何かもみ消すことかもしれませんよ、ね、まあ、これは、まあ、妄想の翼ですよ私の。これがやっぱりめんどくさいんですよ。そうしてもらっ、これにそうしてもらった人たち、ね、もらっている人たち。では最後の3枚いきます。マニー、スウィートハート、
メッセージ。あーでもなんかこれすごくいい。これは利宮殿下です、ね、でこれお金のことここに出てるんですけども、まあ、これはね、まあ、まあ一生、経済的に保障された人生とか、あとはもうお金が湧き出るがごとくとかいうそういう意味があるんですけども、もうねこのお金もこれ税金ですよ、ほとんどこの占いに関しましては。それね、もう利宮殿下にお任せしたい本当に。で朗報が届きますよって出てるんですよ。朗報が届くってね、えちょっと今日これ今ん劇場すごいことになってますね。ねえ、なんか私ね、あの全然絶望しなくていいと思いますよ、これ。これね、何か裏の裏の何かがあるような気がする、うん、表面だけ見て揺るがせにしないでこれで突き進んでって言ってもひっくり返せばいいことなんですよ。また改正すればいいんですよ。じゃあすぐ改正すればいいんですよ、そんなもの。このめんどくさいのがいなくなった時とかね。で何を申しましても陛下は絶対に上位などなさりませんし、なさいませんし、そして長生きされますからね。もう長生きされますから、令和は長いですよね。はい、それでは本日のリーディング以上にしておきます。ご視聴くださいましてありがとうございました。私はいつもいつも皆様のお幸せと愉快を応援いたしております。